皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。大竹守と申します。今日からやっていこうと思うのはこちら、刀ゼロです。ちょっと待って。よいしょ。これ完全初見なんですけど、どんなゲームかやっていこうと思います。操作方法もある程度確かめていません。ぶっつけ本番です。残り10日。何がでしょう。あと、これオートだ。すげえ楽じゃん。答える側は黙ってますね。そうか。それじゃあ最初から始めよう。銃構えたおっさんがいますね。怖い。何それ。怖い。跳ね返した。強い。ロックマイグゼみたいな。ジャンプもしゃがみもできて。壁ジャンプもできる。狙えんのかこれ。なるほどね。でも君はできる限り手早く仕事をしてもらいたいね。あまり時間がないのでね。はいはいはい。後能力者なのね。オッケーオッケーオッケー、了解。やります。行きましょう。刀ゼロ。すんげえかっこいい。もう切れたし。タイトルロゴすら切っちゃったよ。屈強そうなムキムキと銃持ったおっさんの人。工場の隠れ家。猫ちゃんが出た。猫なんでそこ。しつこい。時間ないっぽいですね。割と時間制限がある。よし、これならうまくいく。これも早送りしよう。バレたっぽいっすね。かわいそうにさっきまで話してたのに。スライディングか。いや、それじゃうまくいかない。今予知能力を見てるのか。なるほどな。じゃあゲームオーバーしたんでお酒飲みたいと思います。割と脆いですね。一時的には。こんだけ強い能力あっても十分。十分ですよね。よいしょ。久々ですね。作られますね。見ていきたいと思います。大竹いっぱい。いただきます。左クリックで3です。あっさりですね。シフトループわからんのかな。なんだろうあれ。能力とかよくわかってない。左が剣で右が素手。最初グダグダしちゃうのはね、操作確認だと思ってください。大竹酒いっぱい。
所にできる。フォーカスってやつですね。違う。ちょっと、時間制限あるからな、やっぱ。ちょっとこの間に飲もう。能力過信しちゃダメですね。よいしょ。地味に BGM が少し昔っぽいんですよね。大竹酒いっぱい。いただきます。ゲーム風ってか、なんかゲームの雰囲気がすごい90年代ゲームっぽいですね。言ってもうた。こういう風のゲームってメタルスラッグとか、あとなんだろう、マリオではこんなんじゃなかったから、私が一番こういうのやってたのはメタルスラッグですね。すごい懐かしい、ドット画でぬるぬる動くゲーム。というわけで4杯目いきたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。できた。行きましょう。よいしょー。完璧。どうしたらいいんだこれ。あ、かわせるんだ。そりゃそうだ。人間扇風機手突っ込んだら指がバラバラになるのと同じだよね。そりゃそうだ。人間ね、大以上のね、送風機に体突っ込んだらそりゃ体バラバラになりますわ。ね、安易に突撃してはいけませんね。いかに超能力者だとしてもね。身は一つしかないんで。行きたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。もう一回。おいよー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 。シフト。あ、なるほどね。シフトで時間を緩くして。で、ステージごとにかっこいいプレイが見えますよ。めっちゃビビってるな、俺。あ、こういう風に見えるんだ。スーパーホットみたいな。気持ちいい。やっぱ敵殺す瞬間が一番ですね。ちょっと待って。かっこよく突撃してもいいけど、死んじゃ意味がないよ。加速するね。やっぱこういうゲームサクサク飲めちゃうからね。いいっすね。行きましょう。グビグビといっちゃいましょうか。大竹酒いっぱい。いただきます。手裏剣？手裏剣か？どうした？大丈夫か？俺はピザの配達いいんじゃないぞ。まあ、配達の代わりが、俺が助けるんだよね。もう助からないと思ってました。ありがとうございます。死んでるやーん。いい動画撮れたぜ。
てめえらゴミ掃除の時間だ。レーザーに気をつけろ。応援が来ましたね。ちょってーちょっと待ってくれよ。それ当たっちゃうの？それは当たるんだ、敵の攻撃。マジでっか？大竹酒いっぱい。いただきます。爆発でこっから。普通の人にやられた。普通にワンパンで殴られて死んだんだけど、マジっすか。マジ生きがってました。超能力者だから生きがってました。申し訳ない。生き良くないね。大竹酒いっぱい。いただきます。みんな見てない。何も見てない。みんな見てない。何も見てない。ちゃんとカーソル狙わんといかんのだな。このゲームの難しいところ。さっさと行こう。どうしたらいいんだ。で、2杯飲みますよ。もちろん。ゲームオーバーしましたもの。ね、飲みますよ。私は1回、お水でゲームオーバーしました。まず1杯目。9杯目ですね。いただきたいと思います。大竹酒いっぱい。うまい。もう1杯。というわけで、10杯目いきたいと思います。皆さん、乾杯という漢字をご存知でしょうか？杯を乾かすと書いて乾杯でございます。それではいただきたいと思います。大竹酒いっぱい。乾杯。レッツゴー。ナイスパーティー。どうしたらいいんだろう、これ。ステージクリア。やったね。よし、これならうまくいく。じゃあ行きましょう。じゃあな。しょうがないよ。あれどうにもならん。すんげえ左うるせえな。飲みましょう。さすが侍とは思えない。ハーブティー飲むんだ。そして汚ねえ。こいつがやったね。隣に接近しに行こうぜ。壁ドンしよう、壁ドン。ダメできない。カブトまであるんだね、ちゃんとね。キャッチボールしてる女の子かな。誰だろう。怖い夢を見た。左もすっげえ汚ねえな。左にすっげえ汚ねえ。なんだろう。嫌です。なんかうさんくさいもん、もう怖い。行くしかないのかな。よ
正直に答えていきましょう。とにかく薬をくれっていう時間があるんだよ。あ、いつもはこう薬くれってずっと言い続けるんだね。気持ちいい。気持ちいい。よかった。今日もよかったよ。ありがとう。ありがとう。またな。デストロイアフター、なんて書いてるのかわかんない。56歳、178センチの、目は茶色。非好戦的で、ミッション完成したら踏んだらかんたら。なるほど。燃やすんだ、やっぱり。これ以上話しかけらが。この子口説きたかったなぁ。ダメか。曲聴きながらやるんだ。実際にこう、ビデオテープ回してるんだね。ドラゴンって言うんだ。投げれるね。間違えた。サクサクいこう。ミスった。もうカーソルこれちゃんと敵の方向にカーソル合わせないと攻撃してくれないから。パッとなんだろう、 FPS とは全然違う感覚なんだよね、これ。 FPS 難しいな。というわけで飲みたいと思います。酒いっぱい。いただきます。リスタートで。ちょっと待って。ダメなの。やっぱ下の方に、ちょっと、帰りまーす。はい、すいません。ちゃんとこの後飲むんでね。許してください。許してください。相打ちまさかの相打ちですか。私が今やりたいのは相乗り。違う、相打ちじゃない。懐かしいね。あんま見てなかったね。ちっちゃい頃からやってたけど。幼稚園ぐらいからやってましたね。中学校上がったぐらいに終わっちゃったんかな、わかんないけど。今だったら、アマプラで見れますね。ということで12杯目飲みたいと思います。酒いっぱい。いただきます。
そろそろ息が酒臭くなりますね。頑張って飲みたいと思います。じゃあ、13杯目。大竹酒いっぱい。いただきます。いいスタートです。今日はちょっと一回トイレ休憩挟みそう。うわー、もう今すぐでもトイレ行きたいんですけどね。まあ、とりあえず飲んでから決めます。大竹酒いっぱい。いただきます。次ラストで15杯目飲んでから行きます。バールに負けた。カターナがバールに負けた。殺し屋の名前ドラゴンなんだ。かっけえな。俺もドラゴンって呼ばれた。ちょっと考えますね、ドラゴンって呼ばれたら。大竹酒いっぱい。いただきます。少しトイレ行ってきます。申し訳ない。ミュートにしていくんで。帰りました。申し訳ない。ちょっとね、暴行炎にはなりたくないんでね。行きましょう。ガードしてくる敵が現れましたね。これちょっと結構飲みますんで、ちょっと時間制限あるんで、サクサクします。止めれますね、ちゃんとね。エスケープで。よし。というわけで、17杯ですね。今日は飲みますね。いいですよ。最近飲めなかったんでね。大竹酒いっぱい。いただきます。よし、オッケー。じゃあもう一杯。あなたと一杯、私も一杯ってのは言えてませんけどね。もうろれつが回ってませんよ。全然。いや、久々にがっつりとしたアクションゲームできてるんでね。楽しいっすね、やっぱ。これ Steam で今1500円ぐらいで売ってます。ぜひとも、お買い求めやすいと思うんでね、買ってみましょう。もう一杯いただきたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。よし、再開と。いいっすね。投げ物あると楽ですね。ちょっと安易に突っ込みすぎなのか。お酒を机の角にぶつけましたね。見事に。ボーン！申し訳ない。
大丈夫か俺の机。4年間、5年目だもん、どうして。よう持ってるわ、お前。叩きつけたり、叩きつけたり、叩きつけたりしちゃって。持ってる。イケメン。ということで飲みたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。リスタート。私がね、タイミングを見余ってるのかな。スライディングとか挟んだろうなのかな。まだ試せるときですね。このゲームオートセーブらしくて、オートセーブっぽくて、練習で遊んじゃうとうっかりクリアしちゃう可能性があるんで、あんまりこう練習できないですね。というわけで飲みたいと思います。ジングルジングル。大竹酒いっぱい。いただきます。はい、ごちそうさまでした。じゃあリスタートです。危なかった、カーソル。カーソル危なかったよ。右向いてませんでしたね。なあ、ドラゴンとマイティテリー、どっちが戦ったらどっちが勝つと思う？お前、本気か？マイティテリーが勝つに決まってんだろ。でも、ドラゴンだって刀一本で重装備相手に何人バラバラにしちゃったのね。それは確かに。じゃあドラゴン勝つかな。知らん。お前が勝ったわ。違う、お前の勝ち。もうお前が最強だわ。もう勝てない。未来予知できてもお前の存在は予想外だった。モブだと思ってたらお前が主人公だと思う。お前の勝ち。もう何も言うことない。もう教えることは何もないお前に。ということで20杯目いきたいと思いますね。今日月曜日でしたが、皆さんお疲れ様です。今日も頑張ってね、生き延びていきましょう。私も生き延びましたんで、頑張って。大竹酒いっぱい。いただきます。あ、見えてない。はい、いただきます。ちょ待ってー、スナイパーライフー。まさかのまさか出てくるとは思わんやん。誰が予想したら出てくるって。ね、誰もしてないと思う。ね、携帯蹴飛ばしました。これで21杯目いただきたいと思います。今日何杯か楽しみですね。大竹酒いっぱい。いただきます。お前が主人公でいいんじゃない？リーゼント。俺はお前に勝てない。実感したわ。俺はお前に勝てないって。嘘、絶対勝つ。勝つまで未来を掴み取るわ。大竹酒いっぱい。いただきます。今見てて、今私がプレイしてるのは二来石なんで、強えんだ。このリーゼントの攻撃強えんだ。もうすんごい、もう右のリーゼントの動きがかっこいい。ダンスしてんじゃん。生き生きしすぎ。ちょっと待って。お前どういう動きしてるの？サタデーナイトフィーバーじゃん。やばいじゃん。スペースダンディーじゃん。いいじゃん。すげえじゃん。大竹酒いっぱい。いただき
よし、OK、行事。ダメだ、こっち回ってね。マリオじゃないの。まずいね。マリオじゃないことはマリオじゃないって言ってました。やってもうた。灰皿にお酒注いだ。俺、もうやべえわ。エビ川だわ。違う。合ってたかな。エビゾウだわ、エビゾウ。やべえわ、俺。エビ川って誰だよ。エビゾウだよ、エビゾウ。灰皿にお酒注いじゃったんだけど。やってもらったくせえ。ダメだこの灰皿。洗わんとな。もうやだ。まあ灰皿にお酒注いじゃった。というわけでお酒飲みたいと思います。灰皿ではないです。ちゃんとお茶がで飲みます。大竹酒いっぱい。いただきます。じゃあ、いいスタート。くどいのでいいですか。これないの？リーゼントの出早すぎ。リーゼントの出が早い。やばいもん。リーゼント強すぎてタバコ吸いたくなるもん。嘘。それは嘘。25回目いきたいと思いますよ。大竹酒いっぱい。いただきます。サクサクいこう。申し訳ない。タイムちょっと見えないので予測していくしかないんですけど、まさかレーザーあるとは思わなかった。レーザー見えました皆さん。私見えなかったので、ちょっとタイムという名のタバコタイムください。結構これまだ続いてるんだよね。ザコがいますね。ボス部屋ではないんですよ、ザコがいるってことは。このままちょっと加えタバコでいきますね。お聞き苦しいと思うんですけど加えタバコでいきます。近づいたら勝負。ダメだこれ。お酒で濡れてるから置きタバコできない。ダメだ。飲むしかない。この後は飲むしかない。すごい。296。無理です。無理。飲みたいと思います。もう手が塞がる。大竹酒いっぱい。いきます。加えタバコで配信するのなかなか難しいな。頑張ろう。無理サファリパーク。富士サファリパークの真似なんですけど、替え歌なんですけど、元ネタがありまして、元ネタは、33分探偵っていう33分フジテレビのドラマなんですけど、これが元ネタです。めっちゃ面白いんで見るんだったら見てください。めっちゃいいです。
確か監督は工藤館です。大竹酒いっぱい。じゃあ行きまーす。よし、行きます。大竹酒いっぱい。なんかありました？やりましたー。ビクトリー。おかしいな。俺包丁持ったんだ。持つまでよかった。投げなかったんだ。悲しいな。喋りながらできないな。うまいことテンポいいからこそ喋れないっていうか、スピードがあるからこそ慣れないと難しいですね。大竹酒いっぱい。いただきまーす。やっぱきつい。というわけで次ゲームオーバーしたらやり直しでお願いします。明日このステージからクリアしたらバンバン台です。行きましょう。ラスト。もう一回でお願いします。ダメだ。ここクリアしないと明日俺頑張らないってなってる。これクリアせんかったら頑張らんの絶対。心折れるぞ。大竹酒いっぱい。いただきます。30杯目はきついぞ。さすがに手が震えてきてる。いくぞ。オッケー。よし。持つまではいい。引っかかるかじゃあ。オッケー。意味ないよな。窓から出てくるなこれ。ヤッホー That's me! すみません。もうマジリーゼント。もうリーゼント絶対許さん。リーゼントだけは絶対に許さん。リーゼント絶対殺すまでにます。ヤンキー絶対見たらタバコを持ってたら殴ります。二十歳になったからす。大竹酒いっぱい。もうね、正直20歳超えてると思うんですよね。リーゼントする人なかなかもう古いと思うんで。僕やっち僕やっちって言ってしまったいきなりの幼稚対抗が申し訳ない。本当にもうダメなんです。お酒入ってガチ酔いしてるんで。大竹酒いっぱい。思ったこと全部言っちゃいますね。
頑張ろう。これクリアしてちょっと、これでクリアしたらチャラにしてください、いっぱい目。なりませんでした。申し訳ない。もうきついよ。最高記録出るよ、これ。40杯目はないな。やだー、もうやだ。もうやだ、マーライオンは絶対にやだ。もうやだ。イメージしなかったら大丈夫。そう、俺はまだ鉄の胃袋。いけるいける。深呼吸。まず33杯。大竹酒いっぱい。34杯目いってます。よし、行くぞ。次ラストでもう無理です、さすがに。でもここまでいけたってことはイメージできたんで苦戦してたところ OK。 前向きにトライを銃持って敵がいなかったから今まで。よし、明日の未来しかできましたね。危ない。というわけで35杯目いってこれを最後にしたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。というわけでね、今日久々に35杯とかいったですね、1回で。一番いったのが38とかの、なんだっけ、インフレクエストですね。レベル上がるたびに酒を飲むでしたね。もうあれは1セントだけでレベルが、うん千とか上がるんで、しょうがなかったんですけど、思った以上に高難易度、てかいい塩梅なんですけど、こう、まだそそ慣れしてないところもありまして、まあ、こんなもんかなと思います。ステージ2の終盤ぐらいまで来てるんじゃないかなと思いますけど、ここまで来れたのはなかなかいいなと思います。はい。やりてんなって話なんですけど。というわけで、ここまでのお相手は、大竹守でした。生放送見てくださった方、ありがとうございます。アーカイブを見てくださった方、ありがとうございます。いるかどうかわからんけど、いてくれたら嬉しいなって、思うのが常日頃でございます。はい。じゃあ、明日は、1月18日、2月もう1ヶ月前の人間かな ?2 月18日火曜日、晴れるといいなと思いつつ、頑張っていきましょう。それでは皆さん、バイバイ。まだコンビニで買った酒が残ってるんだけどな。飲めるかな。飲めたらいいな。